しい。よかった。あの時はでも、何でさ、でもこれパスしたと思うけど、それとな、よく通ったって。あの件の時歩いたんですよね。気分がいいね、こう行ってきました。おお。有名ですよ、これ。男は辛いよな。やったそこ。今ある。ここだけだ。やっぱそこやったら。昔からうちのから旅の時もそれ。いや大丈夫でした。ね、雨戸も入れなかったです。ここ雨戸入れるんですけど。見てる人たちいる？バイク。初めてだ、ここ来たの。昨日食べたのはどれですか？水族館にいるって言ってたよ。カメがいる。にも出てくる子供たちの旅が始まるのです。亀ってこんなんでいいの？だってカメのお家って見よう。カメのお家。誰かのお家がさ、大きなのないかって。そうそう。嘘ってこれあるんでしょ？今、やっぱ電話したら餌持って